ホキャラも楽ちゃうで。おっと。渡辺のさ、アホキャラをさ、うち一人でさ、背負っちゃってんのよ。あ、そうなんや。うん、大変やね、それは。背負ってもいるし、抱えてもいる。ここ怪我することもないしな。違うね。ここ怪我してんのに、間違えてここ張ってもアホやな。だからな、その渡辺の後輩に、ちょっとアホキャラをね、背負ってほしいのよ。それがね、こいつらだ。うわー、ちょっと金の国の渡部おにぎりです。はい、おにぎりおにぎり、うわー、全然おにぎり、渡部おにぎり、うわ、だいぶユーモアだ。だいぶユーモア。え、アホな自覚ある？いや、まあ、もうだいぶアホですね。やっぱもう全部ネタとかも相方が書いてくれてますし、周りにもお前アホやろアホやろ言われてやかましいわって言ってね。あ、当たるやほうです。当たるやほうです。ドリルフィンビー、高橋、ドリルフィンビーズから来ました高橋龍也です。おいしょーす、おいしょーす。何も聞こえない。おいしょーす。大好きです。大好き、大好き、見てます。いいね。あれです、後輩らしからの感想。いや、大好き、面白いです。で、なんかちょっとおとなしい子がいるけど、これはこの子は、あ、はじめまして。はじめまして。はじめまして。マメデッポのあずまと申します。あずま、ごひきに。うん、どうした、なんか、他の二人に比べてアピールが少ない感じ。いや、もっと行こうよ。やっぱもう全然違うと思います、はっきり言って。ここはこれ、この子は、あ、なに、アホじゃないの？アホです。じゃあもう、ここの二人は自覚ありで、自覚なしなんや。いや、まあ、そういうことで。さあ、うち、はやのどー。おー、はやのどー。え、今から、うちより、はい、賢かったら、はい、うん、うちよりアホやったら、ロー。ああ、うん、で、ローの方がいいってこと？ローになれば、逆じゃない？ちょっと、僕、え、いい？いい？なるよ！すごいやろ。いや、しんどいねんな、これが。自己タコアピール、イエーイ。イエーイ。今からですね、はい、1分を使って、うん、はい、うん、自己タコアピールをしてください。まだちょっと名前うちも覚えれてないから。一番奥のやつ何やっけ？裸。裸。なんていうの？これ、はい、面白いとかじゃないから。うん、アホやった方がいいよりはい。なるほど。なるほど。はい。誰か行く？はい。じゃあ僕から行きます。体内時計やから。よーい。スタート。はい、どうも、渡部おにぎりと言います。はい、僕ですね、すごいおにぎりが大好き、お米が大好きなんですよ。だからいつも毎日ね、おにぎりなんか握ってて、すごいこんな愛らしい感じでね、やってるんですけど、で、はい、この子高橋です。高橋君って言うんですけど、こうやってね、愛らしい眼鏡なんかかけちゃって、ね、いつも足なんかこうやって上げてるんですよ。豆鉄砲の東って言います。豆鉄砲の東君はね、いつもね、知的ぶってるんですけど、めちゃくちゃバカです。みんなね、こうやって若手頑張ってるんで、よろしく。確かにどうすか今。おお、めっちゃ頭良くなっちゃった。ダメか、57秒。ダメでしょ。え、ダメじゃん。これはちょっと賢い。ちょっと待ってくれ。ロー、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 ロー。わざと愛されキャラやってます感ができるやつの生き方やった。違う違う違う。いきます。よーい、スタート。はい、ですね、紹介させていただきます。渡部さん、すごく野球が上手いです。マメデポの東ね、西なのか東なのか東っていう忘れた。高橋ひろはやと申します。ドリルフィンビーズです。体が柔らかいです。よし、ビブラートも出ますなーこれだシャーよいしょーす。1分12秒。よかった。どうでしたか今の。いや、よかった。全体的にずっと声大きくて、ずっと何言ってるか全然入らなかった。最後のなあだけです。ハイアンドロードいかがですか。はい。はい。おお。入ったか。さあ、ということでございまして、彼ですよ。さ、彼はちょっとそのやっぱまだ自分のことをアホやと思ってないっていう。いや、アホな方がいいんですよね。そうよ。いや、でもそのアホじゃないと思ってるんで。いや、いいねんけどね。じゃあその賢キャラでいきますか。じゃあ今後賢さアピールでもいいってことですか。いいよ。1分ちょうど出して、うん、出して、いろんな巧みな技。わかりました。はい、いきます。賢い。やめとけ。では、よーい、スタート。こんにちは。なんか
のそのぐらいの大人でな、前歯かけてんのないんだよ。これ、いや、まあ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 、これは、はい、やんちゃなの。いや、虫歯で。むちゃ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 。ジャッジします。はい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 でした。はいでした。ことわざを作ろうよ。よっしゃ。今からオリジナルのことわざを作って、それを発表して、その意味も言ってください。はい。まあ、伸びがすごいです。テーマあった方がいいかな。OK、じゃあ、まあ人は、良い行いをした方がいいというような意味のことわざにしましょうかね。良い行いをした方がいい。良い行いをした方がいいっていう意味のことわざを作ろう。うん。良い行いをした方がいい。お、村上はやっぱね、アホ歴が違いますよ、もう。思い浮かんでないのに書き出すんやから。一文字困りましたよ。いいですね。いいですよ、アスマ。全然浮かんでないというアホ見せてくれてますけど。どっちでもアホですね、やっぱ。じゃあ、基準となる村上の、ことわざ見てみましょう、はい。はい。こちらです。はい。駐車禁止ゾーンのチャリにも、あぐらさそう。あわこんな悪さをしている自転車ですら、油をさしてあげる。そう。せんでええもんね。うん。で、これ何が合うかって、やっぱ頼まれてもないという。それでは、渡部いきます。僕からいきますか。はい、どうぞ。いきます。はい。カルピスも願えばそうだね。あなんかこれはこれは意味わかんないですよ。みんな、うん、ソーダがいいんですよ。炭酸の方がいいんですよ。うんカルピスはですか？カルピスはです。あ、そんなことないですよ。カルピスいつも買ってる人はいつかソーダに報われるよみたいな、そのあ、全然意味わかんない。ソーダやし。ソーダやし。確かに。じゃあ行きましょうか、高橋行きましょう。はい、はい、エレベーター、うん、右走るやつ注意しろ。うわー、ゴーイチゴーしてるやん。めっちゃ良くないっすか。エレベーター エレベーター右走るやつ注意しろ。あ、エスカレーターですよね。あ、エスカレーター。ちょ、先生、それは本当にそれは違う。だからその、いい行いをした方がいいってことですよね。うん、だからだから注意して、注意してるのがいい行いじゃないですか。そのさ、駅に貼ってるポスターじゃないのよ。これどうですか。え、でも、なるほど、エレベーターとエスカレーターをわざと間違えた。いや、これは本当に間違えました。で、ここに間違い気づいても、最初歩くやつってやってたんですけど、間違えて走るにしてるぐらい。あ、ごめんなさい。どんどん入ります。どんどん前に出てるけど。でも、混ざっちゃって。ちょい、おい、アホが混ざっちゃってる。あずま、行きましょうか。はい、はい。これはいいですよ。いい。あ、先に言っちゃう。はい。はい。盗んだ傘は、どこに向けてるの？雨を弾かない。盗んだ傘。だから、いい行いをしなさいっていうことですよね。はい。うん、それで言うとさ、傘は盗まない方がいいっていうだけやん。いい行いは入ってないやん。いや、はい、盗んだ傘の逆説のいいことは何なんよ。盗んだ傘の逆説のいいことは、自分の傘です。別にいいことじゃない。普通のことや。自分の傘、いや、だから、盗んだ傘は、らしくて惜しいねんけど、違うのよ、やっぱり。そうなのか。うん。で、わかんないけどな。うん。なんだか。早起きは三問の得とかね、早起きした方がいいとか。でそれももう自分で全部作って、はい、なるほど。書いてみましょう。あ、いいっすね、黙るんすね。まず、みんなが共感してる感じです。教訓が難しいですよね、まず。あ、教訓ですよ、教訓ですよ。実教訓じゃなくて、共感してる。どっちも同じか。まあ意味は多分そうです。大体。あ、
いいですよ、書き始めましたよ。見ました、村上が。大先輩のカンニング大先輩のカンニング入りましたよ。こういうことってあるよねっていうことで考えてね。あるある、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 なるほどね。じゃあまずはじゃあ村上のことわざ見てみましょうかね。これですか？はたから見たらよくない。こだんでしょ。これは、うん、自分でいいと思ってるけど、うん、周りが見たらよくない。でそのままですよね。でよくあるよね。はたから見たらよくないという意味のことわざを考えなかんのよ。あ、意味なのよ。じゃあ、うん、アサリの残った貝柱を、うん、舐めそぐはどうかな。そうで、この意味舐めそぐ、ね、さあ、渡部行きます。はい、はい、寒い時も北風に。大切なことは手紙にしよう。三味線小僧のいらぬ一言ロー、ロー、はい、おーおラスト、ハイアドロー。で、このうまい棒を、はい、アホに分けてください。あ、もうアホですね。アイテムもアホやし、お願いします。はい。はい、もうこれでラストにしましょう。え、じゃあ中身じゃないですよね。アホな人に配るってことですか。よーい、スタート。もう。はい。いや、私はいいんですよ。大丈夫ですよ。これどうですか。渡部のなんかこう、早終わらそうとする格好が。違う僕たこ焼き好きなんで。たこ焼き好き。はい、たこ焼きで。え、じゃあ僕たこ焼きが。俺がたこ焼きがいい。普通にそれはマジで。あ、でも俺明太いい。普通に。マジっすか。え、もう決まりですか。あ、でもさ、一回、第一希望。普通に、一斉のせいでいくね。じゃあ、いくよ。せーので。ちゃんとやろう、ちゃんとやろう。マジでやる、ちゃんとやろう。ぶつかってるなんて。一斉のせいで。太いですよね。明太ですよね。そう、ま、マジなところで言ったら。マジなところは明太よ。じゃあこれ一応第一希望で。第一希望な。たこ焼き、たこ焼き第一希望。これじゃあじゃんけんしましょう。オッケー。じゃんけんぽい。じゃあ個人で。でこの後の4本どうする。え、これ僕1本もらっていいですか。これ何本あるんですかっていうか。1、2、3、4、5、6だから1人2本もらえる。でも A マスさんにも分けた。ああ、そう、欲しいです。かわいそう。大丈夫大丈夫、3人で分けたらいいよ。え、あ、そうそう、じゃあ2、2、2、じゃあ、次。え、じゃあ僕。でもじゃあ、そしたら先輩だから、じゃあ俺も。え、なんでですか。いや、でもそういうもんじゃん。だいたいそうじゃん。ずっと見れんな、これ。じゃあ一回せーのでやりました。あ、もう一回せーのね。せーの。え、ちょっと待ってください、なんで僕のだけないんですか。お前取っちゃう。取れよ、取れよ。え、いいんですか。いいよ、はい、じゃあ僕、はい。それ何取ったの。え、コンポタージュ。国明太。言わないとやっぱ、はい。な、言えちゃうからな。はい、もうエマスさんに分けなくていいんですか。分けんでいい。もうじゃあ僕ら3人に。ありがとうございます。欲しそうな顔してません。うん、え、欲しい、欲しい、欲しい、欲しそうな顔してる。いや、ちょっと待ってください、それは。いや、欲しい。あ、そういうこと。え、でも欲しい人にもあげないのは良くない。村上欲しい。うん、欲しいよ。あれ、どれ欲しい。え、あ、あれ。お、コーン。え、うわ、うわ、もう。あ、もうやばい、コール。うわ、でも大先輩よ、一応。そうだよ。一応、言っちゃったけど。え、こんなことではないですか。違う、違う、違う。それ何が残ってるの。チーズと、いや、野菜サラダと、あ、微妙な、海苔塩です。いやいや、明太は、明太は2番目。あ、でも村上さん、これで僕海苔塩食ったんですけど、結構美味しかったです。あ、そうね。へ、コーン。これだ、コーン。じゃんけんしますか、じゃあ。いいよ、じゃんけんした方がいいんちゃう。1本、1本ですよ、じゃあ。え、なんで。何本もらうんですか。2本。え、なんでですか。だってそれはみんなで分けましょう、はい、普通に、うん、じゃあじゃんけんしよう、最初は。1回数えんの、ね、6本に入れてるじゃん。なんで何回も数えんの。え、だって村上さんが2本もらったら僕らで4本になるわけですよ。1人だけ2本になるっていうのは喧嘩になるじゃないですか。うん、喧嘩にならへんように分けようや。だから村上さんが1本にしてください。これじゃそしたら、で、そしたら全員1本可能性にしよう。あ、そうだ、あ、そうだ、可能性だけは決まった。可能性は意味わかんない。いや、私はいいね、大丈夫大丈夫。うまいもん、いらない。でも、カムさん選ぶとしたらたこ焼きですか。え、選ぶとしたら何ですか。え、コーンポタージュ。あ、
ってるんだ。 A マッソデコンポタージュ好きなんだ。 A マッソさんな。確かに A マッソさん先輩だから。先輩な。お前ちょっととりあえず一回歌詞を。はい、ありがとう。うん、じゃあ一これ。決まり。どうすんの。じゃんけんなしで会話。じゃんけんしようって言ったときせへんかったやん。じゃあしましょう、しましょう、もう一回。けど、手元にもあるから、うちの棒。あ、じゃあもう一回みんなでバラにして、じゃんけんして勝った順からいきます。あ、そうしますか。ちょっと一回じゃん。あ、バラや。あ、ヒデさんのことするね。終了。友達んちで寝る、なんでそんなことするんだよ。出ました、ゲームで喧嘩した時のトーンやから。さあ、ということで、もう無理です。もう任されへんわ。喧嘩してるもんな、最後。間がおるよ。何？マヤコンさんです。悪いの終わったんで。悪いのは良くなかったな。ごめんって。うちとお前みたいに亀裂入ったな。出ない。出ないということでさ、地獄の回になりました。今後もね、渡辺のアホキャラはまだまだ村上が担っていくことになりそうです。大変やで。